こんにちは。阿蘇市食生活改善推進員協議会一宮支部、今日は白菜の甘酢漬けを作ります。今回教えてくださるのは大空さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、そして今月の器はこちらです。阿蘇市乙姫にある工房花さんから器を提供していただきました。工房花さんのご紹介は番組の最後に載せていますので、ぜひご覧ください。では大空さん、はい、今日は白菜の甘酢漬けです ね、冬場美味しいお野菜ですもんね。そうですね、はい。柚子と人参もありますが、はい、今日はこれらを使った。はい、そうです、はい、じゃあでは早速教えてください、はい、まず何から。まずその白菜をですね、はい、蒸します。あ、蒸す、はい、はい、お漬物って聞くと生のまま切ってこう、ね、漬けるっていうイメージがあるんですが、これをちょっと蒸して柔らかくして、うん、ちなみに今日はどこから、うん、今日一宮で採れたのですね。一宮の阿蘇の白菜ですね、はいはい。これを細く切ります、はい、この人参は、はい、この後これはね、ちょっとさっとお湯に通します、はい。このぐらいですね、うん、このぐらい、うん、でこれをそうですね、あまり短冊だから1センチぐらいですね、うん、調味料は、調味料は酢とお砂糖と塩少々ですね、はい、それと柚子の皮ですね。はい、こっち振りかけても混ざるぞ、うん、と酢、はい、塩を少しですね。でこれを混ぜます。はい、仕上げってかね、はい、いいかな、あまり入れるとじゃあいただきます。うん、ね、優しい味ですね。優しいですね、うん、白菜の芯のところも柔らかくて、うんうん、すごく食べやすい。あ、さっぱりしてて、あ、美味しいです。はい、出来上がりです、はい、今回は白菜の甘酢漬け、はい、水の風味がとても効いている一品が出来上がりました。では早速いただきます。いただきます。結構簡単だからですね、パッと作って。正月明けの撮影なので撮影剤は地産地消クッキングでは阿蘇市にある窯元から器を提供していただいています。今回は阿蘇市乙姫にある工房花さんの器を使用しています。工房花さんでは工房から眺める阿蘇の自然をお手本に暮らしの中で使える器を作っています。